はい、ごちそうさまでございました。今日は生卵に伊藤園毎日一杯の青汁、この青汁をですね混ぜて飲んでみました。まあ、香りがですね、まあ、自然豊かな青汁本来の香りがいたしまして、嗅いでるだけで幸せな気分になりますね。もう森林の木々に囲まれたような、そういう素敵な気分になります。まあ、青汁って僕が中学生ぐらいの頃はあまり美味しくなかったんですけれども、まあ、最近の青汁って普通に美味しいですよね。でこの青汁も結構すっきりとした味わいでごくごく飲める、そういう青汁でございました。飲みやすい青汁ですね。生卵10個との相性はグーでございまして、非常に飲みやすくなっておりますけれども、良い子の皆さんは絶対に真似をしないでください。まあ、青汁ってたまに飲みたくなりますよね。僕も急遽飲みたくなって慌てて買ってきたんですが、まあ、青汁の何がいいって、まあ、味も美味しいですし香りもいいんですが、色映えがいいんですよ。生卵ってまあ黄色ですよね。で青汁ってまあ緑色ですよね。その黄色と緑色のまあコントラストってわけではないんですが、その色映えがすごい良くて、インスタ映えとも主語なんですかね。まあその色映えがいいっていうのがね、なかなか素晴らしいんですよ。まあ色映えも大切ですよね。まあコーヒーとかってこう、あんまりこうね、グロいからあんまり見た目が良くないかもしれないですけど、まあコーヒーもコーヒーで悪くないですけどね。コーヒーはね、素晴らしい香りとコクがありますから、生臭さを消してくれておりますので、まあそれはそれでね、飲みやすくなってると言えるんですが、まあそういう意味で言うと、青汁ももっとこう、まずい方がいいかもしれないですね。この青汁ってすごい飲みやすくて美味しいんですよ。まあそれはそれで素晴らしいことではあるんですが、もっと苦味とか渋みとかあって、青汁のまずさというか、インパクトがあると、生卵の生臭さをもっと消してくれるかもしれませんので、もっとこう、青汁感がある、そういうちょっとまずい青汁も、それはそれで生卵に混ぜて生臭さを消すという意味においては素晴らしいかもしれませんね。まあやっぱりインパクトというか、プレゼンスが強い、存在感の強いドリンクであれば生臭さを消してくれますので、まあそういうドリンクを私は求めているということでございます。はい。ということで現場からは以上です。